皆さんこんにちは。今日の裏技チャンネルです。今回は YouTube 登録者1000人と総再生時間4000時間達成の裏技をお知らせします。私はこことは別の YouTube アカウントですでに物品を販売しているのですが、私は YouTuber ではなく単に YouTube をビジネスツールとして活用しているだけなので、今まで全くチャンネル登録者数や総再生時間に興味はありませんでした。ところがある時、全く努力していないにもかかわらず急にチャンネル登録者数と総再生時間が大幅に増加し始めたのです。これはどういうことだと思って調べてみたら、とんでもないことが分かったので、今日はそれを皆さんにお知らせしたいと思います。これ言っちゃってもいいのかな。前回の動画で YouTube とヤフオクとホームページをリンクすることで収入を倍増させる裏技をお知らせしました。まだご覧になってない方は先にそちらの動画をご覧いただくといいかもわかりませんね。そしてその前回お知らせした裏技にさらにもう一ひねり仕掛けを組み合わせるんです。それは何かというと、YouTube とリンクさせたホームページに、私の全商品の紹介ページをまずは作成します。そしてその一つ一つのページにそれぞれ関連した私の YouTube 動画の URL、 これを貼り付けるんです。そもそもヤフオク経由で来る人だろうとウェブ検索経由で来る人だろうと、ホームページに来てくれる人は全員私の商品に少なからず興味のある人ですから、必ず商品ページからリンクされた YouTube 動画にお客さんの自由意志で飛んできてくれるわけです。そして見終わったら再びホームページに戻って、さらに他のページに行き、そこにリンクされた私の YouTube 動画にまた勝手に飛んできてくれるんです。必然的に総再生時間は努力せずにどんどん増えるということになりますね。飛行場に例えるとホームページがハブ空港で、たくさんの乗客がそこに隣接する YouTube 空港や YouTube 鉄道や YouTube ホテルを勝手にたくさん使ってくれているようなものですね。そしてヤフオクを使うとすぐにお分かりになるかと思いますが、実はYouTube のチャンネル登録者数の増加するスピードより、ヤフオクのウォッチリスト登録者が増加するスピードの方がはるかに早いんです。ウォッチリストとは、ヤフオクのお客さんが気に入った出品者のお気に入りの商品にタグをつけること。そして、タグを一回つけたらいつでもその商品をチェックできるというそういう機能のことです。一度チェックつけると自分で意図的に外さない限りずーっとタグはついたままです。つまりお客さんはヤフオクを訪問するたびに常にそのタグが目に留まるわけですから、必然的にその商品ページをたびたび開いて見続けてくれることになるのです。何を言わんとしてるかもうお分かりですね。そうです、ヤフオクのすべての商品紹介ページにもそれぞれ関連した私の YouTube のショートカットをリンクさせているのです。商品ページにさえ来てくれればお客さんの目的はその商品のことをより詳しく知るということですから、当然そこに貼り付けられている YouTube ショートカットキーをクリックしてくれることになります。つまり膨大な数のヤフオクのウォッチリスト登録者がそっくりそのまま全員私の YouTube チャンネルを見てくれることになるのです。 YouTube に訪問する人の数が飛躍的に増えれば、それに比例する形でチャンネル登録者数も目に見える形でどんどん増えていきます。ただ中には YouTube 動画を見ても登録まではしていただけない方もいらっしゃいます。でもヤフオクのウォッチリスト登録者は今日の前半部分で解説した通り、ヤフオクのページと私のページと YouTube を行ったり来たりしますので、それを繰り返しているうちに、ああわざわざ行き来しなくてもチャンネル登録さえしておけばヤフオクを介さずに直接 YouTube を開けばいいから楽だなと気づいてくれるんです。そして無事にチャンネル登録を完了してくれるわけです。こちらは何の努力も必要ありません。大事なポイントは
お客さんの動線をしっかり確保しておいてあげるということ。詳しく知るにはどこに行けばいいの？買うにはどこに行けばいいんだろう？他の関連商品を知るにはどこに行けばいいの？といったお客さんの心理状態を先に予測して、あなたは YouTube に行くといいですよ。あなたはヤフオクに行ってください。あなたはホームページに行ってください。というふうにそれぞれ対応した道しるべを書いておいてあげるのです。これが優しさです。例えて言うと、車で渋滞にはまった時、カーナビが迂回路を教えてくれると助かりますよね。そして迂回した先にあなたが設置した自動販売機があれば、目に留まる回数に比例して必然的に自販機の売り上げが伸びますよね。それと同じです。あなたは自分の自販機が置いてある道路にたくさんのお客さんを誘導してあげればいいんです。最終的に自販機でジュースを買うかどうかはお客さんの自由意思ですが、欲しい時に欲しいジュースがそこにあれば誰もがそれを買うはずです。これがビジネスです。はい、ということでですね、本日は実際に私がやっている方法を紹介いたしました。というか、私の場合はチャンネル登録者数を増やすためにこの方法をしているというよりは、たまたまこの方法を始めたら、爆発的にチャンネル登録者が増えてしまったという方が正直なところです。さて、今日の裏技は、特に前半の部分があまりにも露骨すぎる話なので、もしかしたら私の都合ですぐに削除するかもしれません。その時はどうぞお許しください。このチャンネルでは私の独断と偏見で様々な情報を今後もリリースしていきます。次回もどうぞお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。